次に、内閣提出予防接種法の一部を改正する法律案を議題といたします。本案に対する質疑は先ほど終局いたしております。これより討論に入ります。討論の申し出がありますので、これを許します。大久保美代さん。はい、大久保さん。石巻の大久保美代でございます。私は自由民主党を代表して、内閣提出の予防接種法の一部を改正する法律案に対して、賛成の立場で討論を行います。賛成の第一の理由として、現行法では予防接種の目的を公衆衛生の向上及び増進に寄与すると規定していますが、本改正法案では、国民の健康の保持に寄与すると改めていることであります。従来予防接種は社会防衛と個人予防の観点から実施されてきましたが、近年では個人予防の比重が相対的に増してきた実態を的確に反映させているからであります。しかし、個人予防の比重が増すということは、予防接種の機会や判断を国民に委ねることとなり、予防接種の必要性や効能への理解、スケジュールの周知が十分でなければ、予防接種の低下につながりかねません。改正後の予防接種法に基づく予防接種基本計画の策定の際には、ぜひ国民自らが予防接種スケジュール管理を行いやすくなるような仕組みを検討し、盛り込むことをお願いいたします。また、医療、職業、住居、いわゆる衣食住のライフスタイルの多様化や、里帰り出産など、居住地以外の自治体において予防接種を受けるケースも増加しておりますが、受け入れ側の自治体で拒否されるケースがあると聞いております。ぜひとも全国の自治体、関係機関に対して柔軟に対応していただけるような通知や通達をもって周知徹底していただけるようお願いいたします。賛成の第2の理由でありますが、ワクチン接種の結果、図らずも生じてしまった副反応について、全数報告を求め、二度と同じ被害を起こさないという取り組みが本案で盛り込まれていることであります。一方で、副反応が一つでも生じると、関係者を厳しく批判する風潮が見られますが、最大多数の国民に健康をもたらすことが公衆衛生の本質であることに鑑みて、関係各位におかれましては、不用意に国民の不安を煽るのではなく、国民が適切に判断できるよう、科学的視点に立った情報発信をお願いしたいと存じます。賛成の第3の理由でありますが、子宮頸がん予防、インフルエンザ菌 B 型、HIV、小児用肺炎球菌の3種類のワクチンが定期接種の対象となることであります。まさに諸外国とのワクチンラグ、ワクチンギャップの改善に向けた第一歩であり、今後、専門家集団の能力が遺憾なく発揮され、日本版 ACIP のように、行政や国民に対して十分に責任を果たすことを強く希望いたします。最後になりますが、改めて予防接種法の一部を改正する法律案に賛成することを表明して、私の討論といたします。理事の皆さんは前へお願いします。討論がまだ終結しておりませんので、直ちに採決に入ることをせずに、この間のお話の通り、待つことはできますが、そのまま待った方がいいですか。形としてはですね、申し出をいただいて、即帰を止めて、でただ静かに時間が来るのを待つということになって、山のいい人から OK ということが伝えられたときに再開するということになりますが、それでよろしいですか。よろしいですか。
今ご説明したように、自治体でお話があった通り、ご理事というその手続きを組みたいという強い民主党が兼ねており、この先進めると直ちに採決しなければならないところのギリギリで今止まっておりますので、しばらくの間、速記を止め、山井一党からその手続き終了の報告を受け再開をするということで、ここでお待ちいただく。委員長、確認をいたしますが、民主党の都合で5時10分以降に採決しなければいけないと、そういうことですか。申し出があって、そこで再開をするということです。だから他の政党は全部党内手続きが済んでいるが、民主党だけ党内手続きが済んでいないので、5時10分まで待ってほしい、そういうことでございますか。民主党の手続きの終了を待つということです。他の政党は終わってる、民主党だけは終わってない。他の政党は終わったと報告をいただいております。これは後に今、速記を止めますので、その状況について、理事の皆さんからそれぞれにお伝えをいただきたい。いや、それはそういうわけにはいかないですし、委員の先生方の貴重なお時間を取っているわけですから、しかるべきやはり説明がいると思います。委員長から説明。民主党の党内手続きを待つということでよろしいですか。それを報告よろしいですか。それでは皆さんに民主党の党内手続きを待つためにしばらくお待ちいただくという報告を伝えます。よろしいですか。はい。はい。この際ご報告いたします。予防接種法の一部を改正する法律案に関しまして、民主党の党内手続きの終了を待つため、しばらく皆様にはそのままお待ちいただくことになります。よろしくお願いいたします。速記を止めてください。
速記を起こしてください。以上で討論は終局いたしました。これより採決に入ります。内閣提出予防接種法の一部を改正する法律案について採決いたします。本案に賛成の職員の起立を求めます。起立総員。よって本案は原案のとおり可決すべきものと決しました。この際、本案に対し、富岡勉君ほか5名から自由民主党、民主党無所属クラブ、日本維新の会、公明党、みんなの党および日本共産党の6派共同提案による付帯決議を付すべしとの動議が提出されております。提出者より趣旨の説明を聴取いたします。柚木道義君。柚木君。私は自由民主党、民主党無所属クラブ、日本維新の会、公明党、みんなの党及び日本共産党を代表いたしまして、本動議についてご説明申し上げます。案文を朗読して説明に変えさせていただきます。予防接種法の一部を改正する法律案に対する付帯決議案。政府は本法の施行にあたり、次の事項について適切な措置を講ずるべきである。1、厚生科学審議会、感染症分科会、予防接種部会が7ワクチンについて医学的、科学的観点から広く接種を促進していくことが望ましいと提言したことを踏まえ、7ワクチンのうち本法で追加される3疾病にかかるワクチンを除く水痘、おたふく風邪、成人用肺炎球菌及び B 型肝炎の4ワクチンについて安定的なワクチン供給体制や継続的な接種に要する財源を確保した上で、平成25年度末までに定期接種化の結論を得るように努めること。2、他の新規ワクチンが薬事法上の手続きを経て承認された際には、速やかに当該ワクチンを予防接種法上に位置づけることが適当であるかどうかの検討を行い、その結果に基づいて必要な法制上、財政上の措置を講ずるよう努めること。3、公衆衛生の見地から予防接種を実施することで国民の健康の保持に寄与するという目的を達成するために接種率の向上、安全性情報の収集、副反応による健康被害の救済を図ること、また予防接種の意義やリスクに関して分かりやすい情報を提供することにより、国民一人一人が予防接種についての正しい知識を持ち、予防接種が円滑かつ適正に実施される体制を整備すること、以上であります。何卒委員各位のご賛同をお願い申し上げます。以上で趣旨の説明は終わりました。採決いたします。本動議に賛成の諸君の起立を求めます。起立総員。よって本案に対し付帯決議を付すことに決しました。この際、田村厚生労働大臣から発言を求められておりますので、これを許します。田村厚生労働大臣。ただいまご決議になられました付帯決議につきましては、その趣旨を十分尊重いたしまして、努力いたす所存でございます。お諮りいたします。ただいま議決いたしました法律案に関する委員会報告書の作成につきましては、委員長にご一任願いたいと存じますが、ご異議ありませんか。異議なしと認めます。よってそのように決しました。次に、本日付託になりました内閣提出戦没者等の妻に対する特別給付金支給法及び戦没者の父母等に対する特別給付金支給法の一部を改正する法律案及び駐留軍関係離職者等臨時措置法及び国際協定の締結等に伴う漁業離職者に関する臨時特措法の一部を改正する法律案の両案を議題といたします。順次、趣旨の説明を聴取いたします。田村厚生労働大臣。ただいま議題となりました戦没者等の妻に対する特別給付金支給法及び戦没者の父母等に対する特別給付金支給法の一部を改正する法律案及び駐留軍関係離職者等臨時措置法及び国際協定の締結等に伴う
漁業離職者に関する臨時措置法の一部を改正する法律案について、その提案の理由及び内容の概要を説明いたします。まず、戦没者等の妻に対する特別給付金支給法及び、戦没者の父母等に対する特別給付金支給法の一部を改正する法律案について申し上げます。戦没者の妻及び父母等に対しましては、これまで特別給付金として国債を継続して支給してきたところですが、これが最終償還を終えるため、今回、これらの方々に対し、改めて特別給付金を支給することとし、関係の法律を改正するものであります。以下、この法律案の内容について、その概要を説明いたします。第一に、戦没者等の妻に対する特別給付金支給法の一部改正です。これは、国債の最終償還を終えた戦没者等の妻に対し、特別給付金として200万円、10年償還の無利子の国債を改めて支給すること等の措置を講ずるものです。第二に、戦没者の父母等に対する特別給付金支給法の一部改正です。これは、国債の最終償還を終えた戦没者の父母等に対し、特別給付金として100万円、5年償還の無利子の国債を改めて支給すること等の措置を講ずるものです。次に、駐留軍関係離職者等臨時措置法及び国際協定の締結等に伴う漁業離職者に関する臨時措置法の一部を改正する法律案について申し上げます。駐留軍関係離職者等臨時措置法については、本年5月16日限りで、国際協定の締結等に伴う漁業離職者に関する臨時措置法については、本年6月30日限りで執行することとなっております。しかしながら、駐留軍関係離職者及び漁業離職者につきましては、今後も国際情勢の変化に伴い、なおその発生が予想されることから、これらの法の有効期限を延長することとし、この法律案を提出した次第であります。以下、この法律案の内容について、その概要を説明いたします。第一に、駐留軍関係離職者等臨時措置法について、法の有効期限を5年間延長し、平成30年5月16日までとすることとしております。第2に、国際協定の締結等に伴う漁業離職者に関する臨時措置法について、法の有効期限を5年間延長し、平成30年6月30日までとすることとしております。最後に、この法律案の施行期日については、交付の日としております。以上が2法案の提案理由及び、その内容の概要です。ご審議の上、速やかに可決していただくことをお願いいたします。以上で両案の趣旨の説明は終わりました。次回は公報をもってお知らせすることとし、本日はこれにて散会いたします。